どうも皆様ご機嫌いかがでしょうか。お座敷レーサーチャンネルのキットでございます。はい、 FR チャレンジですね、こっちの方やっていきたいと思います。まあ、前回も見たんですけども、今回これも見ていきましょう。86でいこうかな、やっぱり。まあ、キットさんといえば、まあ、中にはね、キットさんといえば86でしょうというね、フル株の方もいらっしゃるんじゃないのかなと思うんですが、どうでしょうね、すごく気になるところですね。ぜひキットさんといえば86だよ、いやいやキットさんといえばドリフトだよとね、こう言ってくれる方がいらっしゃればコメントいただきたいなと思います。まあ、それを言う人っていうのはもう本当に何ですか、初期ですね、動画を上げ始めた初期の方ですね。いやー懐かしい。まあ、未だにね、この最初から見ているんで、これからも頑張ってくださいというね、コメントいただいたりしますんで、いやありがたいことです、本当に。そういう人のね、そういう人のために頑張るんではないんですけども、まあ、そういったね、方々のためのにこう期待に応えられるような動画を出していきたいなと思います。すげえタチタチだったけど、まあ、気にせずいきましょう。結局、何が言いたかったんだろうな、今な。よっしゃ。まあコースもまあまあ知ってるんでね、やっていきましょう。いやーいいな、やっとこの好きなレイアウトが来たぜ。あ変なところでブレーキになった変なところでブレーキになったな残念、よざらねえな。おっと、まあまあ慌てんな、慌てなさんな、慌てなさんな。ごめん、あれすごいインチョロ。がすごい、なんか今子供の寝言が子供の寝言が今すごい大きな声で入ったな。まあ何でも気にせずびっくりした今、見てよ、俺今子供と2人なんですよね。あ、2人というか、まあ、3人なんですけど、子供と3人でいますからね、ビビりながら実況してますよ。すごいピンク、いいピンク。すごい、これはなんだ ？FSR？ なかなかいい緑。危ない。ちょっとアウトに寄せすぎた。お、FD じゃないか。おお、ドリフトしてる。びっくりした今。おお、すごいすごいすごい。おお、どこ行くの。ちょっと後ろついていってみようかな。追っかけチェックしましょう。どこに行くんだろう。あ、でも直線、まあ今ブレーキになったからな。ほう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 、いや流しすぎでしょそれは。いや俺も FD で出よう、 FD、 あ、やばい、なんかロードスター来やがった。で出ようかなって俺も一生思ったんだけど、あらららら、らさようなら。さようなら、また会いましょう。ほどほどにな。壁使う
ってこう走る走り方もほどほどにね、まあ、ロードスターで走っても面白いのかもしれないね。次ロードスターで走ろうかな。ちなみにロードスター打ったっけな。そろそろ逃げようかな逃げようかな、そろそろな。さらばだまた会おう。いや余裕だな まあでもビギナーズクラスですからね。ロードスターで出てもいいかもしれないですね。あ、カーハンディキャッププラス40で入ったよ。そんなことが効くのかい、これは。はい、では次、あ、ドラゴントレイルシーサイド、あ、ここか。ここもなかなか面白いよね。そっか、ロードスターでやってみようかな。ちょっときつい気がせんでもないけど、これなんか失敗した感があるな。うん、まあ同じ車で走ってもしゃあないですもんね。面白くないですもんね。頑張ってコーナーでこう冷たいな、朝をあのスイフトみたいに。わ、乗ってないなこれ。シャロードスターで行きましょう。負けそうな気がせんでもないけど、どうなんだろうね。勝てるかな。2周しかないけど、あ、なんか負けるなこれ。負けそうな気がする。やばい、負けそうな気がする。なんかなんとなくだけど、あー引っかかった。あー、さようなら、また会おう。あ、負けたなこれは。いや、やっぱきつい。きついな。ごめん、俺の。どこ行くんだお前。いやーきついなー。もうだ、最終コーナー、最終コーナー、第1コーナー曲がってるでしょ。これきついなー。リベンジで編集カットで、ひょっとしたらカットされてるかもしれないんですけど、案の定負けたので86でいこう。やはり86、86でもいいんだけど、そうだな。だな、86でいくか。2000GT でいこう。これだったらいけるんじゃない？20馬力あるよまだ。
これいけるんじゃない？これでダメだったら86でいこうこれでダメだったら86でいこう。そうしよう、そうしよう、そうしよう、そうしようもう何でも乗っちゃうな。楽しいな、やっぱ FR 面白いな、乗ってて気持ちがいいよね。まあ、なんで赤なんだって話なんですけど、まあ気にせずね白にしてくればよかったな。リベンジ、ローパワーでハイパワーの車をかぶるというのがね、やっぱこう面白いですわ。あ、これきついな。あれ、これ意外と吹けない。これ意外と吹けないか。あぶねー、あばい、ヒュンダに引っかかりそう。危ない。おお、ふざけんなー。ヒュンダイがさようなら。また会おう、ジェネシス。こんなところであんた出してると抜いちゃうよ。あぶねー。あれ、意外と今度ばらけない。意外とばらけないな。なんかいろいろ失敗してるけど、スリップをうまく使ってね、サボスリップに入ってるかのように走る。これですよ、うまく見せるコツは。なんじゃそれ。意外とばらけないぞ。さっきすごいばらけたんだけど、なんでだ。もつれたからかな、途中で。あー、失敗。めっちゃアンダー出しながら曲がっちゃった。あら、これ意外ときついぞ。いけるか、これ。で、しゃあ、来たー、来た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 ー。うまく立ち上がれば、次上りだからね。まあ、このちょっと離れ方はしょうがないな。パワーだな、完全にパワー向けしちゃってんな。ここじゃー、いけー。よし、成功。なんだ今の、今さっき、何この前のやつめちゃくちゃ差が開いてたんだけど、あ、何これ。余裕じゃん。ロードスターでもいけるぐらい余裕じゃん、これやったら。
さか20馬力でね、こんなに、まあでも油断できないからね。あー、ミスったー。さあ来るか来るか来るか、大丈夫だ。あ、来た。やばい、やばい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 。危ねえ。危なかった。いや、危なかった。まあ、まだまだこの 2000GT 早いな。すごい楽しい。よし、いいですね、気持ちよかった。はい、まあ今日はこんな感じで終わりたいと思います。次は こちらですね、東京トラベリングパーク山際2、逆走ですね。逆走ばっかり走らせるな、やめろよ。これを、次回はやっていきたいと思います。ということで今回はこの辺で終わりまーテラマチャーマチャーね、はい、今回はこの辺で終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。次回もぜひご覧ください。それでは皆様、またお会いしましょう。よしぬり。